暮らしに欠かせない食品においてメーカーと小売を結び、その先の消費者の豊かな食生活を支える役割を果たしている食品卸業界。しかし近年、売上高、事業者数ともに減少傾向にあるという。消費の低迷、流通経路の中抜き、小規模小売店の減少と厳しい事業環境が続いている。そんな卸売業界不振の中、変革に挑み成長を続ける企業、加藤産業株式会社、創業家三代目リーダー加藤和也の成長戦略に迫る。リーダー&イノベーション、賢者の選択。リーダー&イノベーション、賢者の選択。ナビゲーターの諸星豊です。佐々木あずさです。あずさちゃんね、はい、卸業、問屋さん、はい、問屋さんっていうのは生産者とそして小売のその中間の業者さんですよね。そうですね、はい、ということはあんまり我々に縁がない方々ですよね。直接お会いすることはなかなかないですよね。そうですね、はい、問屋さんに行くことも本当はないはずなんですよね、はい、とはいえ江戸の昔から東京の下町にはここに行ったら包丁がたくさんあるとか、はい、人形がたくさんあるとか、そして大阪には船場ありますよね、繊維問屋さんたくさんありますね。日本中のいろんな古い町には必ず卸町なんていうのがあるわけですね。まあそういう意味では日本の流通の中で非常に大きな役割をずっと長く果たしてきたんでしょうね。今日のお客様はその食品の流通卸業の中で業界の中で4番目に大きな会社の社長さんであります。はい、それではゲストの方にご登場していただきましょう。卸売業界を代表するこの方です。どうぞ。こんにちは、ようこそいただきました。よろしくお願いいたします。どうぞ。改めましてご紹介させていただきます。加藤産業株式会社代表取締役社長加藤和也さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。加藤さん、まず会社の特徴を一言で表すとどうなりますでしょうか。加工食品の卸売業になります。はい、卸売業ですね。加工食品っていうと食品の中で生鮮でないものすべてだと思っていただいたら。生鮮でないものすべて、はい、あ、なるほどね。それはもう缶詰からそれからちょっとそのインスタントのもの、そうですね、燻製したものとか、はい、そういうものですね、はい、はい、ではですね、こちらの番組では企業の成長戦略を象徴する3つの言葉で進行させていただいています。加藤さん、最初の言葉は何でしょうか。変革への挑戦です。変革っていうのは社会の変革です、それとも会社を変革する。社会の変化に対して会社を変革していくということです、うん、はい、楽しみです。それではこちらどうぞ。加藤産業株式会社代表取締役社長加藤和也は1969年兵庫県に生まれる。1994年一橋大学大学院経済学研究科修士課程修了。同年加藤産業株式会社に入社。1995年取締役に就任。1999年常務取締役に就任。2001年専務取締役に就任。2003年代表取締役社長に就任、現在に至る。加藤さん、加藤産業は2017年に創業70年を迎えるとのことなんですけれども、創業者また創業の経緯についてお聞かせいただけますか。創業者は私の祖父にあたるんですけれども、昭和20年の10月、まあ、終戦直後に兵庫県の西宮で飲料水の卸を始めました。まあ、当時祖父は銀行に勤めていたんですけども、まあ、少し古い言い方で言うと脱サラをして、自分で、商売を始めました。食品の卸売業というのは非常に歴史のある業界ですんで、まあ、戦後本当に一からスタートした私どもっていうのは、まあ、業界の新参者でしたし、まあ、祖父は少し病気がちなとこもあったんでいろいろ、最初の頃は苦労が多かったみたいですけれども、まあ、ちょうどスーパーマーケットが昭和30年代に勃興してきたこともあって、まあ、それに乗ったような形もこうあり、なんとか今の形まで発展してくることができました。
その後、創業者から2代目加藤武夫社長へとバトンが渡された。その長男である加藤和也が大学院を修了して加藤産業に入社したのは24歳の時だった。まあ、入社されたのは大学院をお出になった後ですから、はい、24、5だったと思うんですけども、はい、社長になったら何をしようと。まあ、社長になるっていうのは入った時は実はあんまりなるかもしれないと思ってましたけれども、周りの評価次第だと思ってましたし、まあ何よりもそのやっぱり加藤産業という会社、祖父が創業し、まあその後父が継いで、まあ私が3代目なんですけれども、やっぱり将来に残っていく会社にならないといけないと。でそのためにまあ私が何ができるかっていうよりも会社は何をしないといけないのかと、その中で自分自身はどんな役に立てるのかということを考えてました、ね。なるほど。まあ、最初のキーワードの一つに、はい、社会の変革に対する、まあ、挑戦というか変化に関する、はい、対する挑戦とおっしゃったんですけども、ちょっと具体的にお話をいただけますでしょうか。ちょうど私は94年に会社に入ったんですけれども、その90年代っていうのが我々食品卸売業界がいろんな機能を変革していこうと、うんいうことで、うん、まあ先ほど問屋という言葉を使われましたけれども、はい、まあ、昔から問屋っていうのはあるわけですけれども、今の時代に求められる機能、物流であったり、まあ、営業の提案であったり、そういうものと少しギャップが出てきているということで、うん、業界を挙げていろんな新しい機能への挑戦をしていた時期です。で、まあ、私もちょうどそういう時期に入りましたんで、特に営業での IT の活用であったり、物流の業務の改革であったり、まあ、そういうことに携わりながら新しい機能を作り上げてきてました。現実にその IT が問屋さん業界に入ってきたというのは、どういう形で入ってくるんですか。どういうその利用の仕方をされているんですか。我々の物流業務、まあ、問屋なんで営業と物流が2つ大きな柱であるんですけれども、はい、物流業務はどちらかというと社員を、はい、が仕事をして、はい、で一人一人の社員が、まあ、何をしないといけないのか、うん、その時その時に判断をして、うん、仕事をするという仕事だったんですけれども、やはり我々の扱っている商品というのは非常に細かくてアイテム数も多いですし、単価も安いですし、そういう中で誰でもできる業務に変えていくということをしていかないといけないと。まあそういう意味でパート化比率とかそういうものをどんどん高めてきていたわけですけれども、それと同時に短いリードタイムで、受注に対してほぼ 100% お届けしないといけないだとか、食品ですんで日付管理をしないといけないだとか、そういうサービスレベルを上げていくということも必要だったということで、やっぱり人の判断ではもう間に合わないと、やっぱりシステムで、コントロールをしようと、まあ、その人の力とシステムの力をうまく組み合わせていくということが必要だというふうに思ってます。今我々一般の消費者のにも IT がもうアベイラブルなわけですよね。そうですね。そうすると、まあ、たまたま僕も先週アメリカからポッとゴルフシューズを買っちゃったりするわけですけども、はい、基本的にその中間の業者さんを通さないで、はい、パッと買えることができる。この IT っていうのはそうすると御社にとっては、まあ、敵でもあり大きな味方でもあるわけですね。そうですね、うん、いわゆるインターネットっていうものが、うん、我々みたいな中間業者を中抜きしていく大きな、ツールというのか、おっしゃるように我々にとっては敵になる可能性もあると思うんですけれども、まあ、逆に言う我々自身がやっぱりそういう IT、まあ、インターネットっていうわけではないんですけれども、倉庫の作業者が全員が無線のハンディターミナルを持って、情報を見ながら作業をしていくということによって、自分の判断ではなくてやっぱり全体の中で一番最適な作業をしていくということが可能になってきました。うん、なるほど。今中抜きという言葉を使われたんですけど、はい、これ普段我々が使う言葉にはないんですけども、要するにその御社のような中間の業者さんを飛び越して、はいはい、我々コンシューマーが直接そのプロデューサーというかその生産者に行くということですよね、はい、基本的には。そうですね。もちろん流通業者すべてを飛ばす場合もありますし、はい、いわゆる小売業さんが卸売業を
通さずにメーカーさんと直接取引することも中抜きって言います、ね、ああなるほどね、はい、中抜きとはインターネットなどを利用して卸売や小売を飛び越えてメーカーと消費者が容易に結びつく現象である。このほか少子高齢化社会もまた卸売業界に厳しい事業環境を与えるものとなっている。やっぱり国内のマーケットって今ちょうど今っていうのは少子高齢化とか人口が減り始めてると、はい、で我々は食品ですんでマーケットがどんどん、減っていってるという状況なんですけれども、はい、まあ、90年代はそこまで深刻ではありませんでした、はい、ただ、まあ、いつかはそういう時代来るだろうなと、うんうん、いうことは分かっていましたし、やはり我々の業界がどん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 その上位集中化、うん、合併とかそういうことで大きくなっていく会社が多い中で、まあ、我々がやっぱり、うん、機能を強化をしてお得意先とかメーカーさんに評価をしてもらえる会社にならないと生き残っていけないなというふうには思ってました、うん、そうするとその今上位という言葉をお使いになったんですけども、はい、その大きな会社がまあ3つぐらいあるというふうに聞いておりますけども、はい、何を考えてらしたんですか。どうやって生き残ろうとその3つに対してジャイアンツに対してですね、我々の会社伝統的に営業が強いというふうに評価をいただいてました。あ、なるほど。でやっぱりその大きい規模の大きいところと競争していくためには、うん、やはり自分のところの強みをより一層強めていくこと、うん、それと弱点をなくしていくことと、うん、この2つが重要かなというふうに思ってまして、うん、まあ、今申し上げたその営業が強い、もっと言うと精神力とか、うん、根性論になってしまうんですけども、まあ、そういう行動力とかそういうものの強みを生かしながら、どちらかというとその IT だとかシステムっていうのは、はい、我々は弱い方だったわけで、はい、まあ、ちょうど私がそういう中で入っていったんで、まあその弱点をなくしていく取り組みをやりなさいということで、いろんなところに首を突っ込んだ形になっています。34歳という若さで社長になられたわけですけども、その時に何をやろう、どうやったらこの会社を大きくすることができるか、継続することができるのかということを当然いろいろ考えたりしたと思うんですけども、やはり社長になって若い社長なんで、うん、いろいろ変えたがると、うん、やっぱり周りもそれをかなり心配してましたけれども、うん、まあ、変えるべきものは変えるけれども、やはり加藤産業がここまで成長してきた強み、うん、持ってきた伝統、こういうものを壊さないようにということを、うん、やっぱり私はやらないといけないなというふうに思ってました、うんうん、まあ、一例を挙げますと組織を大きく変えたんですけれども、まあ、我々40年以上の長きにわたって支店単位で独立採算制ということで、はい、一つ一つの支店が、まあ、一つの会社みたいに、うん、売上がいくら利益がいくらと、うん、で、それに見合った権限を支店長に渡して自分で経営をしていきなさいというようなスタイルで経営をしてきていたんですけれども、ちょうど私が社長になった頃、まあ、その後低温部門を分社化してるんですけれども、まあ、それを除いても26箇所支店と営業所がありまして、全部国内だけですね。国内だけで、はい、北海道から九州までですね、はいはい、で、まあ、その26箇所を一つの会社、それぞれの会社みたいに運営していくと、うん、やっぱり事務的なものが重複したり、うん、あるいは仕事のレベルが、うん、差が出たり、っていうようなことがたくさん出てきましたんで、もう少しこれを集約化をしていかないといけないなと、うん、いうふうに思いました。で、まあ、営業についてはその26箇所を残しながら、まあ、経営の単位を11箇所に減らしました。あ、なるほどね。ただ26箇所支店単位の独立採算制というのが、まあ、その支店長に大きな権限を与えて自分で決めなさいと、まあ、これがやっぱりスピード感、うん、あるいは柔軟性というものを生んでましたし、うん、あるいはここは自分の城なんだから、うんうん、責任持って経営をしていこうという気持ち、うん、こういうものを育んできたんだと思ってます。で、それをむやみに大きくすると、なんとなくその今までの良さがなくなってしまうんではないかなと、
ということで、じゃあどの単位ぐらいであればその今までの良さを残しながら、一方でその重複、うん、あるいはバラつレベルのばらつき、これを解消していけるか、このバランスを考えて11箇所という結果を出したんですけれども、まあ、今のところ、まあ、そこから6年経ってますけれども、まあ、11箇所ちょうど良かったかなというふうに思ってます。それでは続いての成長戦略を象徴する言葉は何でしょうか。基本に立ち返るです。加藤産業3代目社長加藤和也の次なる成長戦略、基本に立ち返るとは。